してくれるから、だから前向いて後ろ振り返らずに進もう。いつもあなたがいる希望が心にある。だから前向いて進み続けてゆくんだ。いつだって勇気出して生きていけるようにあなたがそばにいる。こんな深い愛は初めてだから、あなたが共にいるってことが生きる希望になる。だから笑顔で進み続けよう、あなたも一緒に。 Hold your head high, keep your head up, look up to heaven, you have a bright future. Hold your head high, keep your head up, look up to heaven, you have a bright. いつもあなたがいる、励ましてくれるから、だから前向いて後ろ振り返らず
愛の道をあなたが近くにいるってことが喜びになるだから笑顔で進み続けようあなたも一緒にHold your head high Keep your head up Heaven You have a bright future Hold your head high Keep your head up Heaven You have a bright future これから台湾スペシャルということで先ほどちょっとご紹介したんですけれども、今から出てくるグループがですね普段日本でもこうやってコンサートをしているんですけども海外でもいろんなところに出て行ってゴスペルを歌っています。で今週の月曜日から木曜日まで、台湾に行っていてそこで表敬訪問した県庁の方からですねすごい嬉しいコメントをいただいておりまして、それももう一度ちょっとシェアしてから歌っていただきたいと思います。ちょっとお読みしますね。ひとたび声が響くとその場は静まり返る。これはパフォーマンスではなく心に残る出会いでした。昨日のミャオリンではミャオリンっていう県があるんですけれども、そこではひときわ特別で心を打つ出会いがありました。もし県庁に来られる方がいたらきっと私と同じようにその歌声に思わず足を止めていたことでしょう。温かく誠実な交流のひとときが与えられましたが、これは単なる表敬訪問ではなく言葉や国を超えた素晴らしいひとときでした。で照明も舞台演出も何もない中でひとたび歌い出すと空間全体が静まり返りました。その純粋で力強い歌声は澄み渡り調和しまっすぐ心に届きました。本当にこれが生の歌なのかと思わず感じてしまうほどでした。プロフェッショナルといっても決して過言ではありません。その瞬間言葉の違いはもはや重要ではなくなります。音楽がすでに日本と台湾をしっかりと結びつけていたのです。交流の最も心に残る部分は形式ではなくこのような瞬間にあるのかもしれません。異なる文化や背景を持つ人々が信念と善意によって近づき合い長く心に残る感動を分かち合うのです。2027年ミャオリンでは台湾ランタンフェスティバルが開催されます。私たちの心にも一つのささやかな願いが芽生えました。いつの日か再び皆様を再びお迎えし、より大きな舞台でその美しい歌を通して多くの方々にその存在と心に響く歌声を知っていただけたらと願っています。きっとそれはまた素晴らしい出会いとなることでしょう。ミャオリンに祝福と感動を届けてくださりありがとうございました。ある歌声は一度耳にすると長く心に残るものです。また近いうちにお会いできることを楽しみにしています。それではここから2曲歌わせていただきたいと思います。1曲目はオーサムガッド、そして2曲目はユーレイズミアップ、有名な歌ですけれどもどうぞお楽しみください。